お金がない世界。お金がなくなったことで得られたこともたくさんあったが、失ったことも決して少なくなかった。お金が機能していた時代は、これが何かを判断する世界価値基準があった。しかし、もはやそれはなく、すべてが個人に任された。誰もがその気になったら美しく着飾れた。それを見てわかるのはその人の趣味や好みだけだ。その人を知るには時間がかかるようになった。つまり皆何を求めていて何をしてきたか、ストーリーを知りたがるのだ。みかん狩りの仕事を1週間やった後、医学部に入学して、途中から彫刻家になる勉強を始め、その後彫刻の勉強のために旅行をした先で恋に落ちて子供を授かり、それから学校教育関係の仕事を3ヶ月くらいやろうと思って今空きを待っているのだとか。何をしているのかを語らせると、誰もがとにかく長々と話した。貫き通すことで極めるのが面白いと、一切他の仕事はやらない昔かたぎの職人肌の人物も多かった。これから何をするの？何が好きなの？何に興味を持っているの？これらの質問の答え方次第で、その人の魅力が測られた。他の人がやったことがないことを俺はやったことがあるという話はみんな大好きだった。危険な仕事の一部はそんな趣味がある人のためにいつも枠を取ってあり、地球に帰ってこられなくなるかもしれませんという仕事も結構人気だった。何もしたくないという人もいつもその地域の 10% くらいはいた。彼らはただその場の楽しみを求めて生きていた。美しい街路樹のような人たちだ。ギャンブルは一時期全く廃れてしまった。スリルもプレッシャーも金銭欲があったからのこと。かけなくても欲しいものは手に入るのだから、面白みが半減してしまったのだ。だからなのか、命をかけるような賭け事があちこちで発生した。欲しくても手に入らないという心理状態は人々を興奮させ、退屈さを紛らわせた。こうなったらイベントとして楽しむしかない。だから命をかけることが今のところ最高に興奮するイベントとなった。過度の飲酒や薬のトラブルもしばらくあり続けたが、本人の選択だとして自滅するに任せた。そこに関わっても生み出すものはないと気づいた人たちがあらゆる支援から手を引き始めた。戦争はなくなった。天然資源に依存する必要はなく、あらゆる利権が争われることもなくなった。どの国も自分の文化に誇りを持っていた。そしてそれに優劣をつける考えは明らかに時代錯誤だと非難された。子供は労働力として搾取されることもなくなり、臓器目当ての人身売買もなくなった。生理が来たら嫁に行かせることもなくなった。致死率が下がると同時に過酷な環境下での出生率も下がった。貧しいということは古い小説や時代劇の中の出来事になっていった。金持ちであるということも同じである。それらは現実に特に何も意味しなくなった。ただ何をやりたいか、何がやれるのかだけはしつこいほど問われ続けるようになった。自分の人生だけを考えている人は取り残されていった。もはや
個人のことだけを考えている狭い自己認識は通用しない世界になっていた。自分がすることが自分と周りにどんな影響を及ぼすかを常に考え思いやることにエネルギーが注がれた。大勢の知恵や協力がないと成し遂げられないことにはある程度の強制力が必要だとされ、兵役義務のように若者は肉体労働に一定期間従事したり、人に仕える仕事も一定期間義務化された。これもまた気に入ってそのまま仕事にする若者も多かった。どこまでも発展するかに思えた IT は多様な選択肢がある世界において一部の楽しみにとどまった。人々はスパイスのように不自由さと不便さや苦しみや葛藤を欲しがった。それが生み出すドラマも相変わらず人を魅了していた。文明社会から数歩引いた生き方をする人たちもまたそのままに暮らすことに何ら葛藤はいらなくなった。彼らは独自通貨を持っていたため孤立を深めたが、彼らの価値観に基づいて十分幸福だった。お金がなくなるということは、同じ社会に属する人が認める一定の価値基準がなくなることであった。お金がなくなった世界で生きる人が子供たちに残せるのは生き様だけになった。やりたいことをやって生きていくことがどういうことなのかを教育された。自分の得意や好きなこと、長所を生かして自分の人生と周囲に貢献になることが生きがいを作る基本要素となった。そして何もしたくない時にはただ美しい街路樹か人目に触れないところに転がる油まみれのゴミのようになって過ごしていた。誰も何も言わない。どう生きるかは自由だからだ。なぜならすべては選択。お金がない世界を